ここで今試合の競技役員並びに審判団をご紹介いたします。マッチコミッショナー杉山良次、審判アセッサー和田律子、続いて審判団、主審小泉朝香、副審萩尾舞子、同じく副審曽根龍、第4の審判員一木千尋、以上の4種審判です。ただいまより両チーム選手を紹介します。はじめに浦和レッズレディース、ゴールキーパー池田咲子背番号1、ディフェンダー小桜から背番号2、南萌香背番号3、佐々木真由背番号4、ミッドフィルダー栗島あかり背番号6、水谷勇気背番号16、柴田花江背番号18、塩越柚子子背番号19、安藤梢背番号30、フォワード菅沢優香背番号9、清家子背番号11、続いて控え選手です。ゴールキーパー松本真美子背番号21、ディフェンダー高橋花背番号7、長島玲奈背番号13、ミッドフィルダー遠藤優背番号17、フォワード木田千夏背番号10、上村翔子背番号14、大熊奈々背番号15、監督森英治。続いて愛鶴神戸ルネッサの紹介です。ゴールキーパー竹中玲背番号1、ディフェンダー森谷美亜背番号2、三宅詩織背番号5、高瀬めぐみ背番号11、三浦さつき背番号16、ミッドフィルダー伊藤美希背番号6、中島恵美背番号7、杉田ひな背番号8、松谷由香背番号9、中田あゆ背番号13、フォワード京川舞背番号14、続いて控えの選手です。ゴールキーパー田尻由美背番号31、ミッドフィルダー福田由衣背番号20、吉田渚背番号23、矢坂芽衣背番号28、フォワード川野樹里背番号18、島袋ダニエ背番号22、
水野久喜奈、背番号24。監督鈴木俊。